はい、毎回ご覧いただきありがとうございます。ブルースカイゆかいチャンネルでございます。今日は7月の10日夕方でございますけどね、入らへんのやろ。入らへんな、入られんな。峰塚古墳でございますけどね、なんか階段ができてますせーちゅう話を聞いたんやけどね、やっぱり行きませんかね。これ見てあんだよな、ほんまや、なんか上がるそうな雰囲気やもんな。これ上がれないですわね。せっかくいろいろ電話かけてくれはったけど残念でした。昔入れたんやけどね。そうか、そしたらあら看板見当たらんかね。見当たりませんね。じゃあ豊富の方なんですよね。これ10年以上前この辺ずっと崩れてね、大変だったみたいやけど、この奥から公園部の方からね以前入れたんだけどね、今入れないですね、残念ながら。前方公園墳でございます。どれぐらいあるんだろう、小さいね。 100m もないか、 100m ないぐらいね、これね。あんな笹なんかあったか、以前はなかったような気がするんだけどね。笹がまた竹が増えてくるぞ。あれやっぱり人の手を入れんとダメだすなこれなあ、なんもなんでも。はい、行ってみましょうか。おかわいいかわいい。ヘリをずっと歩けたんやけどね、ちょっと入れんなこれやな。うわちゃんとわからんな、ちゃんとね、くびれがわかりませんわ。反対側の方がわかるかな、こっちだとわかりづらい。ここは公園部の方なんだけどね、絵になってないんで。竹がいっぱいでございますね。竹何もなかったはずやけどね、昔はね。ここ行くとこ行くとこ古墳ね、緑亀がいっぱいでございますからね。外来種の緑亀がどこだったかね、天王寺の天皇茶臼山古墳の下の池ね、あれもすごかったね。茶臼山公園か、すごかった。これはちょっと全然わからん。ああ、あれ護岸工事は少しあんねんよな。こうやろう、ちょっとやっぱりわからんなこれ形がね。ちょっと小ぶりですけどね。何年ぐらい前かね、20年もっと前かぐらい前は子供がその山の上で走り回ってたんでね、それは記憶ありますわ。ああ、ここから入れたらな、言うことないんやけど入れまへんな、残念でございます。もう笹いっぱいでございます。これを折れるか、ほら、ミドルガメが卵を産んでますよ、ここね、これミドルガメでございます。ここに一本おるみたいやね。大丈夫かね、卵産んでんのまだ今。返事は、返事しないわな。はい、今日はミドルガメでございました。ありがとうございました。ごめんごめん、怒っとるか、怒らんでも。あら、やっぱりここにほら、主席峰ヶ塚古墳。はい、電話もらったんだけどね、階段できてんで言うて、この階段ね、入れたんだかな、だ開けてくれたんかな。あ、入れんのか、あ、入れんねや。これ入れますね、これ
はい、入れるらしいけど、入ってみよう。入ってよかったんかね。階段できてんでーって、案内もらったんだけどね、電話で。昔入れたんやね。ほら、行きましたろ。これ公園部でね、今ね、東側はだいぶ大きなね、巨大古墳が見えますけどね。あ、入れたんだ。ありがとうございました。初めて入りました、この宮塚古墳は。これ笹がいっぱいやから、これね、こんな状況になってますよ。昔はね、ほんまにハゲ山だったんやけどね。だからちょうど北だったんやな、木々をね。それを見てんね、昔ね。これ前方部ですよ。前方部もここが一番端じゃないんだけどね。もうちょっと下を降りれんか。降りられんな、この野郎は。ちょっとまずいな。向こうは公園でございます。さっき峰ヶ塚公園でございます。お、もう西日がもう落ちますね。いや、初めて来たけど、なかなか眺めよろしいわ。うん、こんな感じね。ということは左がどうなってんだ。それかし、わからんな、形が。はいはい、電話ありがとうございました。入れました。階段ができてるで、ちゃんと入れましたね。何度も来てきとんだけどね、いつもね、黄色い紐でくってあるんでね。ほんで、立ち入り禁止のマークもね、つけてあるもんね。あれしちゃうとなかなか入られるんでね。いやー、よかったよかった。いやー、もう最高や、今日。最高でございました。で、ここが公園部の墳頂でございます。墳頂は、あら、わからんか。墳頂ね、掘ったことないの。どこ掘ったんやろな。掘ったとこ見当たらへんねんけど、南に開口やからね。こっちはね、開口、わからんな。いや、蜂がいっぱいやな。蜂が、足長橋と、なんだ、蜂が向かってくる。やめとこ、蜂刺されるわ。この辺を発掘したんかね、わからんな。いやー、葛城山に本郷山、ずーっと二口、二号だ、二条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 だ。で、こちらの方が生駒山、高安山、生駒山。ね。そこまで見えるか、こんな、見逃すか、こういうんで、あんないっぱい見えんの。すごいね、これ。あれが青年天皇よ。1期、2期、3期、4期ぐらいは見えるか。5期、あ、こうや。5期見えんね、ここから。5期見えます。はい、ありがとうございました。峰ヶ塚古墳でございました。
墳頂まで入りましてね、ああよかったよかった、最高でございました。おお、滑る滑る、滑ります滑ります。ものすごい足が痛いんやけど、あれ忘れたんね、足痛いのね。あの電話もらったからよかったよかった。ちょっと半信半疑だったんだけどね。高さがそれでも10メートルくらいあるかね、下から。はい、どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。もうフラフラや、帰りましょう。